皆さん、こんにちは。日本語教師の鈴木です。今日も一緒に楽しく日本語を勉強しましょう。突然ですが、皆さんに質問です。日本のドラマやアニメを見ていて、こんな言葉を聞いたことはありませんか？あ、もう行かなくちゃ。早く宿題しないと。急がなきゃ。これを聞いたとき、なければなりません、じゃないの？日本語のテキストに書いてある言葉と違う。言い方がたくさんあって難しいと思ったことはありませんか？安心してください。今日の動画を最後まで見れば、この難しいルールがすっきりわかります。最後にクイズもありますから、やってみてください。それでは始めましょう。まず皆さんが最初によく覚えるのが、このなければなりませんですね。意味は英語で must や have to です。でもこの言葉長くて覚えるのが大変ですよね。どうしてこの長い言葉が must や have to という意味になるのか、理由を考えたことはありますか？実はこれには面白いルールが隠れているんです。算数でマイナスとマイナスを掛け算するとプラスになりますよね。日本語のなければなりませんもこれと同じルールです。なければ、もしそれをしなければ、なりません、よくないです、という意味です。ということは、なければなりませんという意味になります。暗記するだけじゃなくて、ロジックがわかると面白いですよね。日常の会話で、なければなりませんをあまり使いません。長すぎるからですね。ですから、後ろの言葉を省略して短く言います。例えば、ないと。これは本当はしないといけないという言葉です。でも、しないとだけで意味が相手に伝わります。なくちゃも同じです。これはなければの形が少し短くなってカジュアルな音になりました。他にもなきゃも同じです。なきゃいけない。ないとは一番よく使う便利な形です。なくちゃやなきゃは少し急いでいるときや
独り言、あ、行かなくちゃ、などよく使われます。では、使うために作り方を復習しましょう。今日の文法はすべて動詞の内形から作ります。覚えているか一緒に確認してみましょう。グループ1、書く、書かない、買う、買わない。グループ2、見る、見ない。グループ3、する、しない。来る、来ない。この内形のないを使って新しいパーツをつけてみましょう。勉強する。勉強しなければなりません。勉強しないと。勉強しなくちゃ。勉強しなきゃ。それではイラストを見ながら声に出して練習してみましょう。ポケットにティッシュを入れたまま洗っちゃいましたね。もう一度洗濯します。洗濯しなければなりません。はいどうぞ。洗濯しないと。はいどうぞ。洗濯しなくちゃ。はいどうぞ。洗濯しなきゃ。あ、寝坊しました。遅刻しそうです。急がなければなりません。はいどうぞ。急がないと。はいどうぞ。急がなくちゃ。はいどうぞ。急がなきゃ。食事の後で薬を飲まなければなりません。はいどうぞ。飲まないと。はいどうぞ。飲まなくちゃ。はいどうぞ。飲まなきゃ。今日は試験です。答えは鉛筆で書かなければなりません。はいどうぞ。鉛筆で書かないと。はいどうぞ。鉛筆で書かなくちゃ。はいどうぞ。鉛筆で書かなきゃ。明日から学校が始まります。準備しなければなりません。はいどうぞ。準備しないと。はいどうぞ。準備しなくちゃ。はいどうぞ。
準備しなきゃ。リズムがつかめてきましたか？ないと、なくちゃ、なきゃ。どれを使っても意味は同じです。ただ、カジュアルな形なので、仕事の時や目上の人と話す時には、なければなりませんを使うといいでしょう。それでは、ここからはクイズです。明日は試験だ。今夜は一生懸命。1、勉強しないと。2、勉強しちゃうと。3、勉強しとくと。どれでしょうか？正解は1、勉強しないと。明日は試験だ。今夜は一生懸命勉強しないと。あ、上司に返信するの忘れた。すぐに1、返信しちゃうと。2、返信しなくちゃ。3、返信しとくと。どれでしょうか？正解は2、返信しなくちゃ。あ、上司に返信するの忘れた。すぐに返信しなくちゃ。あ、授業に遅れちゃう。1、急いじゃうと。2、急がなきゃ。3、急いどくと。どれでしょうか？正解は2、急がなきゃ。あ、授業に遅れちゃう。急がなきゃ。いかがでしたか？難しいと思っていた言葉も、マイナスかけるマイナスイコールプラスのルールや、シンプルに省略した形だとわかれば、もう怖くないですよね。ドラマやアニメを見るときや、日本語で友達と話すときは、ぜひ今日覚えた形をたくさん見つけて使ってみてください。今日も皆さんの日本語学習を応援しています。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。